画面の前の皆様こんにちは、ベルクラでございます。今回もデッドバイデイライト罠男でやっていきたいと思います。もう罠今ね、強化月間中でですね、とにかく罠男のねレベルを上げていきたいということでやってまいりました。最近見たホラー映画はね、 It Follows です。なんか呪いがね伝染していく話なんですよね。こういうとこ呪いが伝染するんですけども、その伝染の仕方というのがね、セックスなんですよ。セックスすると相手に移るっていう、恐ろしいっすね本当にね。でまあ、その呪いってどんなものなのかと言いますと、ずっとそのついてくるんです。もう基本は歩きで、こう、ちょ、びっくりした。私がびっくりしたわ。もうびっくりした。ミッドフォローズ見た後だったから自分でびっくりしたわ。女とか男とかその人によって見た目が変わるんですよ。こっちから回り道だ。ほい。見た目が変わるんですね。でいろんな見た目にこうカモフラージュして、徒歩、基本徒歩で間に合うかな、これ いけるか。あっ、もうちょっとそこ、もうちょっと、いや、もうちょっと、いける、よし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 、ゆっくり近づいてくるんです。徒歩なんですね。だから車とかで逃げれば、追いつかれるまでは時間かかるわけですけども、必ず呪いがかかった人に、やってくるわけですね。それがいつどこでかわからないっていう恐怖が、ね、あって、しかも何者になっているのかわからない、知り合いかもしれない、あなたのママ、うん、どうしよう、びっくりした、今回私がびっくりする、なんで戻ってきたの、なんで戻ってきたの、あんた、あ、その地下はいいじゃない、地下にも持っていきましょうか。なんか私の心臓が止まるわと思いましたよ。で、異常に背が高い男に変身してたりとかね、あなたのお母さんになってたかもしれないし、お兄さんになってるかもしれない、老婆かもしれないしね、裸の女かもしれない。この辺でボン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 言ってますけども、私のカラスのパークっていうのは、ちょっと待って、救われてるやん。自分で言った、自分で言ったの、あなた意外と野郎男だね、野郎だね。もしかして、助けに来たん、誰か、どうなんだ、ちょっとこう吊るしてから考えましょうか。吊るしてからそういうことは考えていこう。あいよっと。いないよね。いない。いない。なんの声？あ、びっくりした。あのメガネの声だわ。私今日、ほんと、イットフォローズのせいでやたら怯えまくってる。いや、怖い。なんか妙な スリラーというか、怖さがあるんですよ。結構新しい感じのホラーですね。その雰囲気とか演出みたいなのも派手派手しくないんです。本当にスローモーなね、スローモーな感じなのに、じわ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 、よくよく考えるとめっちゃ怖いっていう感じですね。ぜひ興味のある方は、女の子の裸が見たいっていう方はね、It Follows 見てみてはいかがでしょうか。よいしょ、これも拾っていこう。あ、建物ある、あれ、あ、違う、壁だ。ここは全然起動されてないね。基本的にこの小屋が強ポジなんですよね。なのでここを押さえたいんだよね、ここね。まあ毎回ここ置くんだけど、ちょっと待って、足音聞こえてんだけど、ここに置きます。で、カラス以外のパーク、口が裂けてるようなやつは、あれ、持った時に発動するんですよ。人をね。移動速度が上がるんだよね。まあ、その代わり、
生存者に自分の位置を探知するさせられる、あの距離が広がるっていう。だから人間側からすればちょっと探知に探知しやすいっていうことですね。足跡あるぞ。おお、びっくりした、びっくり、マジで私今回本当全員にびっくりさせる。なんで戻ってくるの怖いから、なんかちょっと逆に怖いから。イットフォローズ見た後なせいか、あれどこ行った。ゆっくりゆっくりお前に近づいてやろうな。あ、これ引っかかるんやない。あー、見事避けていったな。罠って分かってるな、これ。あら、見逃すとこだったぜ。お前の命を俺にくれねえか。カクカクしてるな。しかし取る、お前の弾を取ってやる。お前の弾を取って墓前に捧げてやる。ここだ、お前の墓前はそんな死に方したくないな。こっちにしよう。あいえよぽい。よく泣く人間だな。人間ってのはね、痛みを感じ、痛みを感じますからね。当たり前ですよ。私何を言おうとして言おうとしたんだろうな今。人間っていうのは痛がりなんだって寄生獣で言ってたんです。映画版寄生獣見てる人だったら分かんないかもしれないけど、私漫画大好きなんで漫画版寄生獣でそんなことをね言ってましたね。いや、イットフォローズの話に戻りますけどね、主人公の女の子可愛いですね。騙されて男にねやられちゃって移されちゃうんだよね、呪いをね。かわいそうに。お、大丈夫ね、死んだね、 OK。 でなんかベルグラさん殺人鬼うまいっすねみたいな感じで言われてたんだけど、まあ基本的にはあれですね、結構そのうまくいってで、さらにちゃんと喋れたやつをチョイスしているので、言うてもそんなでもないっすよ。まあランクだって18、17、16から18の間うろうろしてるっていうぐらいの実力なんでね。ただまあ見てる人にあんまりストレスを与えたくないんで、わりかしスムーズにいって喋れたやつっていうのを、まあ、チョイスしてるんで結構ボツありますね。喋ったはいいけどこれあかんやろっていうくらい、もうグッタグタのやつとかがちょいちょいあって、そういうのはね厳しい。探すときはね、こうやって端っこ端っこの四角をクリーニングしていくっていうのが、まあ結構大切っちゃ大切なんですけども、いないですね。あ、なんかあれだな、この辺に脱出口、非常口があるな。いや、それ使われるとちょっとまずいっすね。非常にまずいことになるね。基本的にね、私、ホラーは大好きなんだけども、この辺にある。本当、13日の金曜日も、かなりファンなので、私、全シリーズ見てる、何回も見てるんで、13日の金曜日も実はゲーム化されるんですね。まあ今年の秋頃らしいんですけども、ここ入ってないか。それも実は1対4か1対7かちょっと不明なんだけども、その非対称型デッドバイデイライトみたいに殺人鬼と生存者で分かれて、まあまあ対決するというゲームなんで、もうそれも出たらもうすぐやりたいんですよ。もうレベルずっと上げ続けたい。ジェイソン使えるとかも最高でしょ。いないな、おい。え、何に反応してん、え、どうしたん。お、え、何でかいお鳴らした。何が起きたの。なんで動かない。また何、止まっちゃう病気、これまた止まっちゃう武器発動しちゃった。いや、ちょっと勘弁で、私それ掴んで私も動けなくなるとか、ちょっと勘弁なんだけど、
どうしようか。掴むしかないよね。怖いな。あ、いけるわ。あのね、ちょいちょいあるのよ、こういうこと。生存者側だとちょっと涙目だよね、あんなの。なんかポリゴンのなんか、多分ね、穴みたいなのがあるんでしょうね。まあ、今これ動画を上げてる時のバージョンなんで、リアルの現時点のデッドバイデイライトでは修正されてるかもしれません。うん。まあそんなわけでね、今回もびっくりドッキリした回ではありましたけども、勝利となりました。いつもご視聴の方ありがとうございます。そして評価とかもコメントももう毎回毎回いつものね動画よりも、ね、多くてね嬉しいですね。もうおじいちゃんね、もうこのまま死んでもいいかなっていう。いやいや知りません、全然知りません、ごめんなさい、嘘です。それではお疲れ様でございました。ベルクラでございました。皆さんの良きゲームライフを。チャンネル登録は PC の方は画面のアイコンから、携帯機器でご覧の方は下のチャンネル登録ボタンの方からどうぞよろしくお願いいたします。